はい、どうも、たかひろ GT です。ご視聴ありがとうございます。こんなとこからスタートですけど、はい、今エネキが服の上から行けました。一時取り出さなくても行けます。これなら胸ポケットにしまってたんですけどね、行けましたね。はい、今日はね、6月じゃねえよ、7月3日ですね。早いもんですね。ありがとうございました。高えなガソリン代。はい、で今日今何時だ、6時かな、ちょうどね、富士山行こうと思ったんですけど、ちょっとね軽く降ったりしてんだよね、雨がね。よくわかんない天気だけど、一応ね集合場所に行こうかなと思ってね。で一応ねそれはちょっと別動画にしようかなと思ってます。今日ちょっと雑談動画をお伝えしていこうかなって。はい、はいはい、今日濡れてもいいようにね、あの小峰の格好してます。その代わりカッパ持ってこなかった。はいはいはい、行きますか。あのねちょっと前の話なんですけどね、あの取れてるよね、取れてるね、取れてなかったらアホです、アホですからね。よし、ちょっと前の話なんですけど、あのダックスがね発売延期になっちゃいました。いやでもちょっと良かったかなとかね思ってます。あのいろいろね金使ったんでね。ちょっとホッとはしてるんですけど、発売がねなんていうか未定なんですよね。まあ噂だともう年内はもうないんじゃないかなっていう話ですからね。ちょっとまあね、しょうがないか。まあお金貯めます。で実はね正直悩んだ部分もあってね、ダックスやめようかなってちょっと思った節もありましてね。なんでやめようかと思ったら、やっぱね、125cc だからっていうのがあります。まあ、手軽に乗れていいんですけどね。125だと、まあ、ほぼほぼソロになっちゃうかなっていうのもありますね。まあ僕はこうやって YouTube やってるからいいんですけどね。あと走られるとこがちょっと限られちゃったりするんで、ちょっと悩んじゃったんですよ。どうせだったら250ぐらいで行っちゃうかみたいな。ちょっと考えたんですけどね。GT 界ね、道夫さんっていう方がいるんですけど、昨日その方のモンキーを見て、やっぱ俺ダックス買おうって思いました。あとね、N 版ってね、実は125までですよね、乗っけられるの。まあ大型バイクも乗せられるけど、本当はダメなんでしょう、あれ。まあそういうのもあってね、なんか N 版買った意味がなくなっちゃうんで。やっぱダックスにしますと思います。8割型ダックス今。125は辛いけど、まあこれがあるしね別に。Z900RS があるし、やっぱダックス待ちます。でノーマルで乗ります。いや絶対無理かな。はい、絶対無理だと思いますけどね。はい、一応ここで一時停止。よし、絶対無理でしょう。
まずね、メーター変えると思うな。うん、メーター変えたい。シフトチェンジインジケーターがついてるやつが欲しいですね、竹川の。それがダックス用出るのかちょっと分かんないけど、それがダックスで使えるかどうかも分かんないけど、汎用品かどうかもまたちょっと道をパイセンに聞かないとな。これなんかちょっとカスタムが楽しそうなんだよな。で250買うとしたら何がいいかって思ったんですけど、いや 25R とかねって思われるかもしれないけど、高いからね、多分無理なんで、買うとしたらね MT25 あたり、その辺の中古で買おうかなとか、ね、実は密かに思ってたりしたんですけど、かもう大型買っちゃうとかね、どうせだったら。大型か、大型2台持ち。大型買うとしたらね XSR の700とかSV650 とか欲しかったです。ちょうどね三沢に在庫があるんで、うん、だからっていうのもあったんですけど、うん、はい。まあどうしてもやっぱ2台目は欲しいんでね。ああやっぱなんていうかね、ダックスの理由としてはやっぱちっちゃいからっていうのもあるんですよ。ちっちゃいから増車が許されたしみたいな、うん、まあそういうとこもあるんでね、そんな大型2台置くとこねえなと思ってよくよく考えたら、うん、なんで、まあ、まとめると現状はもうダックス8割で1割ぐらい、MT25 ぐらい。うん、MT25、なんて呼んでるか分かんないけど、あの辺いいなと思ったね。気軽い感じで。ツーリング でもね、対応できると思うし。ただね、あれ買っても、N 版の意味がない。250ぐらいは大丈夫と思うけど、はい、あ結構普通に降ってますねとりあえずね集合場所に行こうかな、うん、ダックスねいつになるかな、来年の春かな、はい、で買ったらいいけどね、一番危惧してるのはパーツが手に入んないっていうね。結構モンキーも手に入らないらしいですから、大変らしいですよ。だからそこで今買っとかなきゃみたいになって、どんどん金使っていくって最悪のパターンになりそうですけどね、今みたいに。はい、まあ、とりあえず、まあね、ダックスが発売延期になってちょっと悩んじゃったけど、やっぱダックス言っときます。はい、こんな変な雑談動画ですいません。フェンダー大破の動画が結構伸びたんでびっくりしました最近ヒット作がないんでね、うん、なんか全然話が飛びましたけどはい、それではね、集合場所に近づいたんで、今回はこの辺で失礼したいと思います。まあ、とりあえずダックス待ってます。ここまでご視聴していただきありがとうございました。またお会いしましょう。にぎにぎ。10分取れてねえな。一回取るか。もう一回取るか。10分は行きたかったけど、まあいいや。